にちは。サワンド駐車場にやってきています。今回は小梨平キャンプ場で宿泊して焼岳に行きます。雨の方は止んだみたいです。行ってきます。今日新しいザックで来ました。こちらのザック紹介も別動画で紹介しているのでぜひご覧ください。3連休なので混んでるかと思って夜中に来たんですが、バスターミナルに一番近い第3駐車場も比較的空いています。バス停トイレ紹介です。ここ綺麗は綺麗なんですが、夜間は閉鎖なんです。駐車場にはトイレはなく5分ほど歩かないとなんです。車内泊でどうしてもトイレが近くにっていう方は市営第2駐車場がおすすめです。自販機と売店があります。ワンド駐車場から上高地への行き方は、以前ジャンダルムに行った動画の上高地から唐沢へ行った動画に詳しく載せています。気になる方はぜひご覧ください。30分ほどバスに揺られ上高地に到着しました。雨のせいで遅くなりましたが、小梨平キャンプ場に向かいます。かっぱ橋が見えてきました。さすがこの時間だともう混んでますね。雨のせいか今日は水量がとっても多いです。はい、小梨平キャンプ場到着しました。まずは受付をします。受付の近くにはレストランや自販機やトイレもあります。トイレ紹介をしときます。キャンプ場内ではここのトイレが一番綺麗です。ゴミ捨て場はこんな感じです。今日はここにテントを張ります。テントが張れたので寝る準備をしています。出遅れたので景色のいい天場は取られちゃいましたね。残念。この後お昼ご飯を作って明神駅ぐらいまでトレッキングしたいと思います。お昼ご飯はキーマカレーです。熊対策のため食料はここにしまうことになっています。中央トイレ紹介です。ここは多分真ん中なので朝にとって行きやすいトイレです。ですが各個室にトイレットペーパーはありません。行ってきます。今日は天気がいまいちなのでアッパ橋からお山あんまり見えませんでしたね。水はとっても綺麗。今日は小梨平キャンプ場から明神館明神橋を渡って明神池穂高神社奥宮を見てかっぱ橋に戻ってきます。約1時間半ぐらいの行程です。野外活動部は山と旅を行きやすく行った気になる動画を作っています。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。いやー、すっごい流れ速い。西方もすっかり雲かかってますね。今日は危ない感じです。上高地周辺のトレッキングコースはほぼ平坦で歩きやすい道が続いています。明神館が見えてきました。この辺りもいい雰囲気ですね。今日はゆるゆるトレッキングなのでビールでも飲んじゃおうかな。おやきと生ビールです。いただいちゃいますね。明神館前にもトイレがあります。奥にあるのが明神橋です。空は曇ってるけど景色はいいですね。明神橋です。では橋を渡っていきましょう。ほんとあずさ川はいつ見ても綺麗ですね。明神池の方に向かいましょう。
上高地は涼しいといえどもやっぱり歩くと暑くて、さっきのビールとっても美味しかったです。もう一杯って気分でしたが、かっぱ橋まで我慢しましょう。川沿いを歩くのは気持ちがいいですね。こちらを曲がると小坂神社奥宮と明神池があります。嘉門寺小屋です。この時間ここに来たことなかったけどかなり混んでいます。メニューはこんな感じ。せっかくなので奥宮を参拝していきましょう。この御朱印実はまだもらったことがなくて、今日はもらっていきましょう。後でおみくじもしようかな。はい、御朱印いただきました。おみくじはこちらをします。どれにしようかな。これにします。吉でした。後になりましたがお参りをしていきます。かっぱ橋の方に戻りますね。次は川を挟んで反対の道で帰っていきます。明神池の方に入るにはお金がかかるので、私は何度も来たことがあるので今回はパスをします。でも綺麗なので初めての方は入った方がいいと思います。こっちの道の方が距離としては長くなるんですが、こんな感じで川沿いを歩くので変化もあり、木道なので歩きやすく楽しいですね。今回はくるっと一周しましたが約30分ほど長くなってしまいますが、こっちを往復するのも楽しいと思います。こちらの道も壱岐市の道と同様ほぼ平坦で、今登ってる程度の坂は少しありますが、自然を感じながらお散歩するにはちょうどいいと思います。明日焼岳に登るので前は明神池の方にしましたが、反対の方に進んで大正池の方をトレッキングするのもありです。そちらの方も往復には2時間ぐらいかかります。お魚が泳いでますね。気持ちよさそう。何の魚だろう。結構たくさんいます。明神池の奥には徳沢園、横尾などもあり、そこまでの道なりも同じような感じなので、もっと歩きたいわって方はそっちに進むのもいいと思います。今回上高地来てすごくびっくりしたのが、去年もジャンダルム行く時に上高地は通ったんですけど、その時はほぼ外国人がいない感じだったのに、今回はもう外国人だらけ。街でも増えたなぁと思っていたけど、山も半端なく増えています。さすが人気な上高地ですね。建物が見えてきましたね。やっとこさかっぱ橋まで戻ってきました。ここからはこんな感じで見えるはずなんですが、今日は雲がかかってますね。かっぱ橋周辺のお土産屋さんです。何が置いているか確認しときましょう。お菓子や雑貨、ビールに飲み物とありますね。上高地はアップルパイが有名だということで、りんごのソフトクリームとアップルパイをいただきます。焼岳が見えますね。今日は1時間半のトレッキングでした。明日は焼岳です。こちらはまた来週公開します。先ほどとは反対側のお土産屋さんです。こちらの方は広いですね。同じようにお菓子のお土産や漬物、わさび関係、モンベルショップも入っています。今日はテントに帰ってご飯を食べて寝るだけなので、こちらでもう一杯いただきます。戻ってきたらさらにテントが増えていました。こちらは炊事場になります。さすがにここで炭を起こしている人はいませんでした。
小梨平キャンプ場の売店です。なんだかすっごいお酒が充実しています。なんとかっぱ橋よりこちらの方がビールが安い。かっぱ橋で買ってしまったよ。失敗したな。キャンプで使うちょっとしたもの、細かく売っています。ちょっとした忘れ物に対応できちゃいますね。なんとお肉まで置いていました。超便利です。今日の夕食はお鍋です。さすが標高高い分、夜は冷えるんですよね。では今日はこの辺で終わりにしたいと思います。バイバーイ。いつも火曜日はヨーロッパ編をしていましたが、ちょうどお盆前なので上高地いい時期です。なので先にアップしました。来週火曜日もこの続き焼けだけになります。次回は金曜20時、本沢温泉最終回になります。ご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。ここです。ここをポチッとお願いします。できましたか？ここです。していただけた方ありがとうございます。またお会いできるのを楽しみにしています。